はい、こんにちは、ムームーと申します。この配信ではプレミア公開といたしまして、あらかじめ録画された動画をリアルタイムで配信していきます。なおチャットの方もリアルタイムで利用可能となっておりますので、いつもの配信をご覧になっているような感じでお気軽にコメントいただけましたら幸いです。さて、今回はフォールアウト76をプレイしていくんですけれども、VTuber のねじねぎさんの配信にこれから、合流させていただこうと思っております。もちろんですよ。何かするわけじゃないけど、いいのうろうろするだけだけど、ただイベントだけはちょっとイベントには参加して、なんでこんなとこに落としたの景色がいいとこ、便利なとこ、どこがいいかな。面白いとこ、こことかは良かったなって思う。結構もう置くもの、置くものじゃないな、あ、違う、もうほとんどそんなに置けないんだよね、ここ。あ、ギリギリですね、容量が。もう容量いっぱいです。なんか全然さ、いっぱい家具とかあるのに使えないのが、おい、こんばんは。ご近所さん、いいね、人の家がここに固まってんのいいね。私の目的のためだけにあんたを利用するっていう段階はもう過ぎた。私、あんたのことが気に入ってきたみたいだ。雨が痒い。このローズ様が気を許してると思われたくないからね。超の聖域を買いました。もし私を騙そうなんて考えてたら、このノコギリの内臓を引きずり出してクリスマスツリーの飾りみたいに飾ってやるから。悪く思うな。はい、じゃあこれからですね、今ネジネギさんと同じサーバーに入れましたので、これから合流をしたいと思います。目が、目が痒いよ、撮りたいよね。はあ、お客様の中で西にお住まいの人はおりませんか。台風が上陸、氷で冷やして目ん玉。50分、ちょうどにイベントがあるんだっけ。あー、チーム紹介していただいてもいいでしょうか。了解。タロクさんもさせとこ。お、あ、いる、こいちゃーし。はい、今ねじねぎさんのキャンプに飛んできたところですかね。で、目の前にはタロクさんもいらっしゃいます。あ、すごい、タロクさんの家すごい早いな、仕事が早いな。
OK。タロメン。いいですね。タロップさん本当センスがいいですよね。キャンプのキャンプ作りの。銃のメガネが捨てそうな手や…あ、違う！ティアラ、これ、あれじゃない？薬莢？なんていうの？薬莢みたいな。薬莢と言わないか。弾丸。弾丸じゃ…ないの、それ。あ違うかな。かっこいい。イカスボクサーいいですね。今日もトレーニングルームがあります。川まではおこ ここはすぐから丸見えだ。これ何キロ何キロ持てるだろう。私多分10キロぐらい。10キロ持てるかどうか。これはアンカー農場のところに。あれ何これ、こんなのあるの。タロさんのキャンプがお隣さんって感じで並んでますね。置物キログラムのお米買って帰れにゃん。10キログラムのお米。あ、そうか。これあ、ま、え、でもそれってさ、これはもともとある施設。腕だっけ、そういうことか。10キロ持てるならあれも持てるってこと。本当に本当に。あれ、あそこ登れるの。登れるんだっけ。持ってないかも、ここ。ウェイ。何があるの。あ、人が住んでるじゃん。知らんかった。全然見えてなかった、ここ。よーし。イベント、あと5分後に何か始まるかな。使えないまま無駄に買ったな。お肉屋さんの家なかなかいいんじゃない。次の家どうしよう。この駅舎のカートもいいですよね。おすすめ。
おすすめキャンプ地、絶好のキャンプ場所。おすすめキャンプロケーション。タロックさんがチームに入れていないようですが。タロックさん、あれ、タロックさんがチームに入れていないようです。トレイル中です。はい、情報が古い。本日は、ねじねぎさん、ツイッチで、主に活動されている、VTuber のねじねぎさんの配信に、お邪魔させていただいています。ありがとうございます。さん、どうも、バナナイエーイ、バナナ。戦国やってるんですか。戦国ダイナシティ。はい、画面の左上には、ねじねぎさんの配信の画面を取り込んで、流させてもらっています。そして音声の方も、ねじねぎさんの配信の音声を取り込んで流していますので、配信の状況もある程度、お分かりいただけるかと思います。パブリックイベントどんなやつ？あ、大丈夫ね。スピーカーはまだ使えるみたい。こんにちは、キャンパーたち。怖い話を始めるわよ。この話は参加型だから、指名されたら勇気を持って物語を演じてね。今日の話の題名は、暗闇の恐怖。こればっかりなんか、ホロテープにエラーが起きたみたい。このイベントばっかり、ワク系がすごい。どうも。これはパイオニアスカウトである私の話。アルバン。山小屋の中で目覚めると一人きり。他のみんなのベッドは空っぽ。心臓がドキドキするけど、外に出てみんなを探すことにした。起き上がりたいけど影が近づいてくる。私を襲う気ね。誰か奴らを払いのけてよ。ひほーい、ひほーい。喉乾いてる。さあ、イベントが、パブリックイベントが始まりました。
警告したの。でも誰も聞かないで、私は一人で森に入って焚き木を探したわけ。やめんか。危ねえ。殴られる。乱暴者がいる。はいはいしないと。わいわいするんだ。本日は、イベントが進行しました。ってな、ありがとう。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 私もいっぱい持ってるから、あれしよう。はい、本日は、フォールアウト76をプレイしていますが、
Twitch で、活動されている VTuber の、ねじねぎさんの配信にお邪魔させてもらっています。私そのリュック作らなきゃいけないの忘れてた。サンタさんみたい。やった、あなたに会えて本当に嬉しいね。今、寿司さん、フライング寿司さんが合流されました。これでチーム4人揃った状態ですね。この服、こんな服あった？見たことあんまないけど。私その水、その服何？下のタイツ？何の？ねえ、パイオニアスカウトのモットーを覚えてる？一緒に行きましょう。未来へ向かって。よくできました。それ。ちょっと見た？お客がわざわざここまで。かわいい。かわいい。こっち前にあった。どうぞ。スーパーヒーローの。スーパーヒーロー？どこに飛んできたのかな。この間見た空き家みたいなところの、あ、でも今前回良い場所あったね。あったね。でもすごい近い、今立ってるキャンプから。前回のどこだったか忘れちゃったな。でも今ツイッターに行くと、僕は今のキャンプ、2倍になってますかね今。あれ、この辺、この辺、この辺、うん、すぐ近く、すぐそこ、どこだ、初期だから燃料が着実に減ってきています。
オプス行ってないからな。オプスたまには行くか。4人いるし。あれどこだろう。なんだなんだなんだ。ネズミだ。ここでも燃料高騰してるんですか。ここでも燃料あ、どうだろう。ここではね、燃料高騰してないかも。いくらでも手に入る。君の頑張り次第。あれ私どこ向かってんだ。あ、全然違う方向向かってた。違った。みんなのマーカーと自分のマーカー、ごちゃごちゃにしてた。逆方向を歩いてました。どこだ？家。家なんてある？この辺。お邪魔します。いらな。一度荷物整理に入ります。 あれかあれだ。でも前見たのこれじゃないよね。おっと、なんか出てきた。あ、びっくりした。びっくりした。あれ開いてないじゃん。あれ閉められましたか、もしかして。開いてる。あ、誰か住んでる。先約がいる。誰もいなかった。誰も住んでいなかった。あ、ビリヤード台がありますよ、この家。あれでもなんだ。なんだ、一回しか空いてないな。戦いに疲れましたか。戦利品を持ち帰るのが面倒ですか。では、ここで売りましょう。眺めはいいです。あれなんだろうね。建物は一体。ね、家建てたことないな。ここは何？屋根の上に。あれ？誰かの家がある。あ、すしさんちだ。知り合いの家だった。ここすしさんちだ。あれ？すしさんちいいじゃん。すしさんち、これも含められないの？消えた。何？消えた？あ、ほんとだ。なくなってた。あれ？寿司さん家じゃないの？消えたー。誰か住んでます。これでもなんかの施設？あ、監視地点か。こういうとこに、あ、また服変わってる、かわいい。あ、かわいい服着て、似合うね。あ、こんにちは。ひろいん。なかなかいい服着てるね。頭あり。あ、
肩周りなんか乗ってる3匹3匹やねん。まだまだ世界だけど、みんなの近所付き合いがいいね。かわいいね。ターゲットを発見。リは来年に宿る。あれ、出生ボットがこんなところに来てる。あなたの中は汚染に毒されきって真っ黒で決まりました。絶景ポイントにしよっか。絶景ポイントに立てたことないんだよ。ここの世界の一番高い山はあれかい？なんだっけ？山の上？山の上。なんだっけ？なんて山だっけ？山の上。セネカブロック。セネカロックどこ？セネカロック見れる？なんかセネカロック立ててる。たまにいるよね。セネカロック、ローズも来た。セネカロックってどこのこと？ローズ？来た？来た。あ、なんかさ、なかったっけ？セネカロックっていうポイント。今のキャンプ。あ、ここ？ここか。セネカロック。あ、これか。行くよ。ここか。あ、イベント。イベント来たよ。あ、これ。まあ、誰か参加すれば誰か来るでしょ。先にイベント行くぜ。平穏のままでお越しください。すべてを超越する精神の旅路へとご案内します。まもなく開講します。それまでおくつろぎください。どうかお忘れなく。この精神の旅路は皆さんの寛大な入会寄付金によって成り立っています。準備はいいですか？目を閉じて深呼吸。あれ、ここに箱ある。知らなかった、こんなとこに箱が。息を止めて、息を吐いて、さっきあった人だ。いいですね。これを繰り返しましょう。始めます。精神の方向を肺に満たしてくださいよ。そして悟りへの道のりとして、天空へと届く3本の超越的な柱を想像してください。もう始まってる。あなたは崇高なエネルギーに満ちたオーブに囲まれています。手を伸ばして集めましょう。そして柱に持っていく。中にもあるの。それこそが超越を実現する方法です。あ、やめてー。超越の柱を築いていると周囲を上空の船に取り囲まれている。すごいことになってますね。肯定的承認の力で、ここは任せた。こちらどこ行く？柱を壊させてはなりません。ポイントがあるんだよ。あなたは強い。このような出来事も乗り越えられます。
わあ、なに。時には不調和の軍勢の排除が難しいこともあります。あなたの超越の柱が揺らぐかもしれません。癒しを得るのです。総体の光はあなたがそれを最も必要とするときに輝きます。柱に再び力が生まれるまでその輝きに身を浸すのです。すべての心に得ることができました。ではあなたが超越を実現するために、私が一連の超越を開始します。ご自身とあなたと同じ志を持つ人たちの力を信じて、皆で一緒に悟りへと至るのです。そうすれば高次元の意識という名の宇宙を得ることができます。ここで待機したことなかった。違う、危ない、キャンプ許した。フフフ、いいよ、2、3、6なんですけど。完全なる超越を実現して初めて、何も終わってない。あなたは真の悟りを得ることができます。肉体的な限界を超えるのです。狙える。一つ目やっていない。半ぐらいですね。はい、ただいまですね、Twitch で活動されている VTuber のねじねぎさんの配信に、お邪魔させてもらっています。画面の左上には、ねじねぎさんの配信の画面を取り込んで流させていただいております。そしてねじねぎさんの配信の音声も取り込んで流しておりますので。うわ、歩くさ。ある程度配信の状況も把握していただけるかと思います。
守れずに来たか。こちらに集中してる。緊張は運勢が遠いから。リロード中だから。待って。あ、寿司さんがやってきます。心強いです。面白かったです。あと5秒。え、中庭の瞑想ハブ。お、注意しないけど。走ってくんの嫌だよね。あいつら。加速してくるのが怖い。早い。なかったな、デイリーに。今日はほい。あ、イベント完了。お疲れ。まだ残党が残ってる。うわはい、ここに書こうとしたアイテムいっぱい。おばんすいらっしゃいませ。今1時半。クリアしないよ。現在の在庫金は問題のある手段で入手しました。こっちキャンプ。無事なかったテントだった。起きない。起きませんか。キャップと戦利品を交換します。ああ、起きます。その逆もしかり。アイテム買いたい。ちょっとガラクタでもどうですか。びっくりした。爆弾、あ、よし軽くなった。爆弾投げられた。ちょっと息ってくる。聞いてくれ、ドラムセットが屋根から落ちたってさ。バダンチ、なんか落ちた。ここにぶち込む。いらない、今度いらない、いらない。クワット、クワットってどう。でも欲しい。ガガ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 ガ
いた。あ、何これ。これ、乾いたやだ。拾ったままになってる。お水、なぜか増えてくる。お薬もどんどん増えていく。やったかな、うん、いらないね。ファントム装置何に使うんでしょうか。預けちゃったかな。飛びます。よし、よし、このガンマ。そこになんかある、なんか貼り付いてる。あ、てかここでもいいけどね。この橋の橋いいじゃん。よくないか。この子でもいいけど、でも上登ってみようか。これってパワーアーマーじゃない方が登りやすかったりするかな。脱いでみよう。なんか拾っちゃった、はい。まあ午前1時を過ぎてるので、気軽に。アトミックショップが更新されてるはず。ちょっと見てみたいと思います。何事ですか。あー、誰ですか。爆弾魔がいる。誰ですか、爆弾魔。登ってみっか。これね、これ面白いんですけどね。どうしようかな、迷うところ。スッサンいる。頂上に登れなかったらスッサンと家に行けばいいんだね。ちょっと登ってみたい、自力で。あなたたちを見てます。見られてる。見えてるの？私たちは名前がまあ見えてる、スッサンの。登り口やんの、これ。登るの裏です。登るの裏？どこどこ？裏？裏とは？裏？裏に回れるの、この山。裏に回るということは山を越えるのと等しいことや。逃げそう？セネカロックもしかして薄っぺらいの？横幅。おお、これ、これ、キャンプ。ああ、キャンプ。裏側に行きます。うわ、どこ？あ、木拾ってこう。私、木材が全然今ないんですよね。ダメだ、木が。セネカロックの近く。この辺？あ、タロクさんもどんどん登ってるぞ。開けますね。あ、開ける。余裕で登れる。素晴らしい。テントで登れる。
ちがあると流れがないからね。で流れますね。簡単な登山。すげえ。めちゃめちゃなんか登ってくると結構やっぱすごいな。頂上。読み込めてない。ロックが。このグラフィック設定どうなってんの？おいしすね、こんな高いところに。ウルトラ、ウルトラだったか。10番。何ここゴツゴツしてるじゃん。あら、違う山。スネッカロックさんは山が2つある。頂上が2つ。どっちが高いんでしょうか。普通に怖いんですけど、この感じ。爆弾。かっこいい。なんかジェットついてて。ああ、またイベントが始まってしまった。ハロウィンパーティーの準備をしている。せっかく登ったけど。ああ、クマちゃん。なにこれ、もともと置いてあるの？かわいい。いじめてんの？クマ。落ちた。アストロパンダ。ローワン・セネカ。セネカって人の名前なの？すげえ。ああ、登ってる。あ、怖え。すごいですね、絶景。急流に登れます。これすごいぞ。これなんかキャンプ立てるのにも怖そうだな。あ、でもカメラモードがあるのか。よっ。あー、ジャンプすると高い。ひゅー。やっぱ一番高い山なのか。見渡せますね。じゃあ私はあの隣の山に住もうかな。誰も参加してないイベント、イベント行くか。めんどくさいからみんな参加しないんだな、きっと。私はレジェンダリコアが欲しいな。有名なボルトングリーンズの支配人リリングス・ハロウィンパーティーの来賓が間もなく到着します。会場の準備をしなければなります。ですが困ったことに現在人手不足でして、即戦力になる人材を急募しております。パーティー会場にて応募者の方に面接をさせていただきます。会場までお越しくださいませ。こんばんは、お疲れ様です。こちらは重要なメッセージです。素晴らしいの支配人ビリングスレイです。ハロウィンパーティーの来賓が間もなく到着します。コア回ってない。コア回ってない。行っちゃった。お前だな。配慮がショートしたのでしょうか。時間を忘れるなんて。まあ、みんなが仕事に戻ればよしとしましょう。ちょっとめんどくさいよね、結構。あ、いた。はい。そっちが仕事に戻りなさい。あ、こちらは今失礼しました。あなたが新しいボスだと気づかない。どういうこと？
ロボット。太陽がショートしたのでしょうか。どこだ。こっち。いた。ロボットいました。ちょっとダラダラしすぎでしたね。さあ、子供たちにバケツ一杯のお菓子を配って、親の恒例を繰り返す仕事に取り掛かるとしましょう。ああ、敵だった。シーチがパーティー会に侵入しました。
燃えてる燃えてる。この塊がいる。わあ、飛んでる。あー、ぐしゃ。あー、なくなった。フラグ、フラグ、フラグ、グレネード。フラグ、フラグ、グレネード。クマ。クマがいると思ったら死しそうになった。一体何回着替えるつもりだ。めちゃめちゃ服を持っている。4分もあるじゃん。このイベント長っ。さすがに途中で終わる？有料がかなりヤバくなってきました。新入りさん、この不審者をパーティー会場から追い出してください。
これ2分も頑張るってこと。心配以上に初心者かっこいい。バーナーで修理する。パーティーはもうすぐ始まります。あなたの仕事は終わりましたね。あとはお客様が来るまで思い出を守るだけです。今は定期的に切り替わってるやつ、目安に入れてくれたのですね。あ、そうピヨンって出るやつがあったからそれに入りました。完璧とは言えませんが、この私が期待した通りの結果です。あなたを雇って正解でした。それか、良い仕事には良い報酬をが私の心情です。こちらで岩場の追加でございますが、あなたの仕事は終わりましたね。あとはお前の仕事ないです。でもすぐお客様が来られます。退出してください。そうですね、もうすぐです。アイテムがいっぱいです。どこかに弁当ハード、あいつ生きてるぞ。ちなみにこのネタが可愛いさ、ギミックとかじゃなく普通にいつも思う。いつも言ってるみたいになるじゃないですかな。急にチャンネルにアクセスしてるから古い情報も知ってるんですね。急にチャンネルにアクセスしてるから古い情報は。急にチャンネル、こちゃん？急にチャンネルってこちゃん？おつー。ぎゅう。かかりましたな。こんにちは。アイテムを買いたい。おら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 。レンダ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 。グローリフレンダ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 。入ります。ケーブルダイビングスーツってなんだ。あ、なにこれ、あ、なにこれ。あ、こんなのいつもらったんだろう。あ、なにこれ、知ってる。私これいつもらったんだが、イベント？それともあれかな、ストーリーかな、メインクエかな。あれ？潜水した昔の潜水服みたいだね。潜水服。現在の在庫品は潜水する問題のある手段で入手しました。イベントっていうかクエスト、この間ちょっとやったんだけど、それでもらったのかな。ちょっとなんか汚いけど、これ本当に首開いてるけど戦いに水潜って大丈夫なの。便利品を持ち帰るのが面倒ですか。ではここで売りましょう。アルミホイルに全身巻かれとる。
サイドストーリーはほとんど終わってる。ただこれだけバグで進むね。いい万引きは見つけ次第商品を回収の指を切り落とします。山行くか。山行くかっていうかまたイベント始まりそう。イベント始まってイベントやってなんだかんだ何もせず終わりそうだな。はい、今回は、フォールアウト76をプレイしていますが、VTuber の、ねじねぎさんの配信に、お邪魔させていただいています。画面の左上には、ねじねぎさんの配信の画面を取り込んで流させてもらっています。そして、ねじねぎさんの配信の音声も取り込んで流していますので、配信の様子もある程度お分かりいただけるかと思います。こちらはデーンロジャーズ自動警告放送だ。サンズオブデーンの屋敷周辺で2機の危険生物を突撃された。こいつは我が俺たちがパーティーするたびに爆発電ビアランスを襲い上げる。どこだ、だからナイトストーカーって名付けた。あ、これかー、これってバグ直ってない。そこで騒ぎ回って奴を誘い出し奇襲を仕掛けることにした。この辺りの腕のいいハンターが今夜立ち寄ってなんか進めないバグあるよね。手伝ってくれるといいんだが、報酬はビジネストンちゃん騒ぎを好きなだけ。Oh, my God.
あ、大丈夫かな。大丈夫。ねじねじさんの格好がまたすごい。ここに誰も入れないぞ。何人かいたな。どうするのか。リロード。ああ、リロード。ああ、色が。目が。土台だけでも土台だけでも2時半に終わらっかな。今日は今どこまで台風は進んでいるのでしょう。うちの山に土台を置いてみよう。あ、この人はお買い上げいただいてた。ここか、あっちか。あっちの方が高いね。あ、でも木があるな、ここ。え、どうやって建てるの、ここにキャンプ。え、あ、でも、この辺、入れるのか。よく、立ちますね。
か、キャンプを、山にしようか。キャンプ立つと元気ある。でっかいやつたまに消えないよね。星が綺麗ですね。すしさんち、あ、やっぱすしさんちの方が高いぞ。高い気がする。あっちの山の方が高いんだ。土台をまず置いたらいいのかな。土台土台。あれ？床。置けるの？あ、置ける。あ、木消えた。おお。どんどんいけるの。あ、いける。はあ、すごい空中に浮いている。岩が邪魔だな。出ちゃってるよ岩が。あ、こことか。あ、いけるいける。どこまで伸びるのこれ。どこまでも。あ、いいね、いいね、どこまでも。コンクリートにすればマシになるかな。見た目が明らかに浮いてる感じが。こうか。コンクリしかない。よしこのカメラで。落ちましたね。めっちゃ下にいる。しかもここにカバン落ちてる。変なとこに落としたよ。バッグ。青いバッグ落
してる。欲しい。食べちゃう。あれ、それさ、これってさ、これってさ、ワープしたらどこに着くんだろうか。それが気になりますね。重なる。あ、違う違う違う、タロクさん飛んでった。あ、ちぎれた。ここ間違えた、下に来ちゃった。キャンプにファーストトラベル。飛んできた。一応落下はしないようになってるのかな。本当に雨降ってんのかな。どの辺だろう。本当に雨降ってんの。あれどの辺だと思う。わかんねえ。川がある。波を打った川がある。この辺？飛んでみよう。雨降ってんのか。こわ。これで降ってたらすごく。ない。ちゃんと反映されてんのかな。降ってない。場所が違ったんかな。でも雲はすごいある。ねえ、もう一回。ぼよみちゃん生きてる？あ、死んでる。なんかコメント読まれてないなと思ったな。ハロー How are you? Welcome。 ここから見える嵐興奮する。あー、ここは危険です。この家危険です。あー、声が返された。嵐が、遠くに嵐が見えますね。危ない危ない。
ねえ、あそこどこだと思いますか？雨具もあるけど、わらわらあの白い建物なんじゃろ、なんじゃろほい。でもあそこじゃないっぽいね。雨降ってんな。ただの、あったら楽しそう。このまま降りていきたいね。でも降ってるっぽいよね。ちゃんと反映されてるのかな。あの白い建物が何か知りたいな。ビューン。の大学かな。白いから、ここ、これかな。これか？刑務所か？刑務所っぽくない？刑務所より、モノンガー。モノンガーってなんだっけ？飛んでった。飛んでった。アイベント始まった。発電所？発電所？発電所ってどこだ？ここ？あ、割とすぐ？発電所それだよ。もっと奥の雨降ってるところ。こちらローリー・クレイ、優先メッセージを記録している。近くでストラングラーハートが発見された。下に絡め取られたクリーチャーも付近にいるはずだ。誰か決まれば。クリーチャーが支配されて手遅れになる前に。
理かな。昨日終わった。昨日終わった。無事に。このイベントもたまにバグるんだよね。今はちゃんと進んでいるようです。パソコンだとあれなんだろう。着替えてる何着持ってるんだ。おー、マウスいい。あと5分今日も特に、あ、なにこれ、投下された物資を回収、なんかあるぞ。回収しに行こう。本日には対泥棒装置がついております。悪いことは考えないように。さっき近くなった気がする。気のせい。かわいいこの牛なんだっけな。コントローラーを一回入れてみればいいのか。シェアボタン。あ、これでいいか。見やすい。物資があると聞いて、この辺に。浮いてる。あ、落ちた。何や。欲しいものはない。あれが早いもの勝ちだ。なんかバハコだ。バクチョッパパン食べる。あ、アルミヒホイルの帽子が入ってる。ここに。Thank you.
やし。あれ？あ、全部。全部回収しないと消えないのか。うん。出た。出てくるのか。今日は、あ、沸騰させた水がいるんだ。入って終わるか。セッション中で終わるか。十分じゃなくて。一応。リノ男性。え、かわいい。何そいつ。欲しいな、そういう。よっ。これ、オブジェにするしかないか。こんな出た石。出っ張ってるし。ほんと景色がいいね。コーチ。ゆっくり遊びました。よし、この牛嫌だな。着替えよう。何も持ってないけど。拾ったからこれにしよう。私こんな顔してたっけ。ババアじゃねえか。構造とかビートルズできるなって今思っちゃった。4人いたらこのままやってくれ。あれ、なんかその写真あったよね。その公式でなかったっけ。自己主張激しい。笑。ことまーら。ポーズは。やつ、私持ってないな、多分。それは有料のやつ？うわ、あるじゃん。ある。ウォーキング。でもこれ有料のやつだね。いつもらったんだろう。もらったのか買った。なのか。いつからあるんだろう。うわ、歩道行きたいね。歩道に、あ、なんていうストリートなの？詳しくはないんですが。待って、と思わなかった、自分は。刀持って歩いてる、笑。ちょっと下すぎたか。すごい、なんか地面を入れずに青空だけなの。下からの。
いい天気ですね。ビートルズのアビーロード。アビーロード。それそれ。このポーズを持ってない、こっちおのおのの全く、あ、もうちょっとこっち見ました、今日の写真、あと写真の保存数で決まってるんだっけ、これ消して、これなんで撮ったんだろう、なんで撮ったのかわかんないやつたまにあるよね。あれか、なんかクエストで撮ったんかな、そうだね、きっと結構撮ってきてるね、これが一番最初に撮ったやつは多分、なんか懐かしいんだけど懐かしさある、これ結構お気に入りうわ懐かしいね、懐かしいねっていうかロード画面でたまに見るからあれだけど、うわみんなでぬかコーラの時もあったんだね、なんだろうこの写真なんで撮ったんだろう、タロックさんだよねこれなんで撮ったんだろう、この前で Windows オフサインストールしたらフォトモードの写真が全部消えました、あそうか、あれだよね、どっかのファイルに入ってるもんね、タロックさんシリーズなんなんだろう、704mUFO 全部消えたの悲しいな、わあ懐かしい、寿司さんちじゃねこれ、スイさんちのスロットスロ部屋、これいらねえな、たまにクマちゃん旅行行った時のアルバム眺めてる時みたいなリアクション可愛い今完全に思い出にふけています後ろバードルやつね、これ顔出しのやつ、こんなのっていう、全然何のやつか分かんないこと、バックアップ取ってなかったから、寂しいね、あこれトロックさんの家だ、76は始めてもうすぐ一年、もうすぐ1年かな、いつ始めたんだっけ、
これ日にちまでは載ってないよね、さすがに。ファイルを見れば載ってそうだけど。ブスベア的なキャラ。落下死しそう。自分のキャンプに飛びます。はい、それでは今、ねじねぎさんの配信が、終わりました。今回は、フォールアウト76を、例しましたが、VTuber のねじねぎさんの配信にお邪魔して一緒に遊んでいただきました。というわけで、配信も終わりましたので、この辺で、録画の方も終了とさせていただきたいと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。それでは、これにて、終了とします。最後までご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。